いよいよですね、ピジョン君のその800いかなかった時の罰ゲームを決めなきゃいけないんで。いやー、はい、やっぱり決めます。決めます決めますか。180ぐらい伸びたわけか。180の伸びをずっと続けてって、まあ、この明日ですけどね、4月の会議はがっつり勉強してくださいね。帰ったら、今日に関しては、はい、そっか、今日に関しては、だから説問を覚えてください。トイック出てくる、はい、パターンを、パターンというか説問に書かれている内容を一瞬で見ただけで理解できるようにしておいてください、はい、多分、はい、今の段階だと多分説問読んで説問の意味を理解してると思うんですけど、うん、それじゃあ遅すぎるので、もう大体このパターンだなっていう感じで、だ説問見た段階で説問の意味が分かるようにしておいてください、はい、説問を読んでちゃダメなんですよ。説問見た瞬間にもう説問の意味が分かるよ。だから公式問題集とか、はいはい、いろいろ公式教材渡しましたけど、はい、あそこに出てきてる説問を全部見て覚えてください、はい、で同じようなのがいっぱい出てるはずなんで、はいはい、その同じってことは重要な、よく出る説問なんだな。ああ、わかりました。What is negated to なんとかとかっていうのはもう、The What are the speakers mainly discussing とかって出てきても、すぐに、はい、はい、意味が分かるように見ただけで、はい、一瞬で何なのか、ね、はい、はい、一瞬で分かるようにそれをやっとくことですね。はい、ではですね、はい、ギリギリのアドバイス終わりでですね、はい、ギリギリのアドバイスをここまでで、本当に直前のアドバイスでしたけど、はい、次は、あれですね。この罰ゲーム、そうだ、罰ゲーム、罰ゲーム決めなきゃいけない。なんとかかんとかこう罰ゲームの話をなくそうとしたんですけどダメですかね。はい、はい、ね、まあ、いろいろある価値で、はい、見ていきますか。はい、一人で1週間ぐらいアメリカに行って僕から課されたミッションをやる。金かかりますよね。行って Q で出川がやってる感じ。旅費は自己負担。いや、もう金かかりますよねこれ本当に。頑張って。はい、じゃあ本気のシャンパンコールする。はあ、僕にこれ誰得っすかね。そう、誰得なんですかねこれ。いや、面白いなと思ったんですけど、見てても面白いできますし、ね、2日間上履きで帰る、どういうこと。これ結構わけがわかんない、ね、分かんない。スリッパとか、そう、スリッパ誰得かなっていう、バンジーを一緒に行くとバンジージャンプ、えバンジージャンプを一緒に行くと、ニュージーランドって書いてますけど、まあ、僕がやったのはオーストラリアですけど、そこに行く必要は全然ないと思うけど、まあ、どっかでバンジージャンプやる。はあ、あれ、そうそう、この間見たの、あの、なんだっけ、エッジダサガスだっけ、何ですか、あの、赤坂、違うわ、ハルカスか。ああ、はい、ハルカス、ハルカスの周り歩くやつ。僕、マカオタワーでやりましたけど、あれ。あれ、ちゃんと安全装置とか、ちゃんとしっかり、もちろんついてます。あ、しっかりしてるやつなんですよ。はい。じゃあ、それやってもらうっていうのもありかなって思ってますね。まあ、坊主ですね。坊主、大丈夫。英単語1000個覚えるまで、1000個言えるまで帰れません。わ、めんどくさ。これ誰が帰るの？俺が帰れないんですかね。そう、ずっとやってんじゃない？おお、なるほど。一生やり続けるみたいな。なるほど、そういう形。不足だった点数分、森田先生の本を買ってプレゼント。600点の場合は200冊。森田先生得。大量の本がある映像は映える。落ちた評判も、本をもらった方々からの評判は回復するかも。ああ、なるほどね。じゃあ、そうするか。マジっすか？ってことは、例えば、じゃあ720点でしたってなったら80冊買って、それを、80冊だから、だ今この間出たやつにしましょう。あの品質英単語って、この間出たやつあるから、あれで80冊買えばいくらぐらい、あの本いくらなんだろうと、配ればいいんですよね。どうやって配るかってことそれも問題だな。どうしますかね。なんかイベントやって、あ、じゃあオフ会、あ、はいはい、オフ会でやって、それでやって、でオフ会の参加費が本の値段と同じくらいになります。そうしたら意味ない。ダメです、ね、意味ない。それダメ。そうか、そう、1620円ですね。1620円、1620円かける80だったとしたら、そしたら大体まあ12万。なるほどね。12万ぐらい、だから取ればいいわけですから。簡単に言いますね。簡単に言いますね。された、はい、あのやつをこなすんだったら、別に私もその費用を多少持っても、バカバカしいですけどね、自分の方を自分で買うってね。そうですね。いうのもバカバカしいけど、まあ、多少持ってもいいですけど、そうですね。やんなかったら、自分で持ってくださいね、そこは。嘘つかないでくださいね。いや、わかりました。そのつもりじゃないですけどね、大丈夫です。はい。私、じゃあ、どれがいいですか？とりあえず、じゃあ、うん。本と、うん、本とバンジー。
割りそうな気がする。5600円で100点いかなきゃ16万。200点足らなかったら32万ですよ。ちょっとそれやばいっす。マジでやばいっす、それは。わぁ、すごい。じゃあ、行けばいい。ありがとうございます。いやいや、早い。行けばいいからね。行けばいいんで、ちゃんとそこは。そう、なんか80点っていう適当なこと言っちゃいましたけど、そう805だったら、ね、なんか1冊分なんかもらえるとか。ああ、なるほど。逆もあるよ。そう、逆もいいですよね。なんかご褒美みたいな。そう。800、じゃあ超えてる分。あ、そう、超えてる分を、じゃあこの動画で。超えてる分、はい、を、まあ、西さんから超えてる。大丈夫ですか、怒らないですか、800だから5点だったら、はい、5点もらうみたいな。めっちゃ嬉しい。したら俺900目指します。900って大変です。400の人が900ってとんでもないことですから。もう分かんないですけど、また西さんになんで俺がって言われるかもしれない。絶対言われた、関係ないだろうみたいな。ごめん先生、ごめん。あ、まあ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 、それでいいんじゃないですか。はい、そうそうそう、だってそうそうそう、ここでだって超えて僕が何か出したらおかしい話だから、それね、それは確かに。だって罰ゲームもこっち持つって言ってたし、ね、それはよく分かんない。 いいですよ。だから俺が超えてちょっと何か、じゃあこのオファーしてくれる人がいるかもしれないから、この動画で募りましょう。なるほど、はい。まあ、あとオフ会やろいましょうね。オフ会、そうそう、そこで、まあ、僕の本を配る。だから80点足らなかったら80人呼んで12万配る。そう、やばいな、ね、そんなのやだな、はい。あ、まあ単語特急とかだったらもっと安いけど、まあまあ考えましょう。まあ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 、まあ、どんなことするかは考えて。まあ、とりあえず、ね、本になっちゃってるけど、はい、そうですよ、今回180残ったんで、そう、あと4月5月6月7月4回で180ずつ上がっていけば、そしたらもう900いっちゃいますよね。じゃあなんで多分俺の想定と、僕の想定としては700の壁が厚いんじゃないかなって思って、600の壁が厚いと思います。600の壁が、まず600ってすごい大変だから、600の壁をこの後スッと超えられるかどうかによるかなと思いますね。はい、だからトイックの問題、多分文法とかはちょっと入ってるんだけど、やっぱりトイックの問題を解くっていうですね。そういう意味で言ったら600の壁って今回じゃないですか。そう、これから600超えられるかどうか。え、マジっすか。200から400はまあそこまで驚かない。まあまあね、単語が結果生きてるわけですからね。まあ、単語と文法やりゃ上がると思ってたんで、ね、これからはトイック形式の問題ですね。そこをどう取れるようになるかっていうのがポイントかなと思って、それをやっていこうと思いますので、はい、頑張ってください。頑張ります。期待します。はい、やったー。 Make sure to give me a thumbs up and subscribe to my channel. See you next time. Take care.